落合川は、東京都を流れる荒川水系の一級河川である。黒目川支流の一つ。東京都東久留米市八和田町をに源を発する。埼玉県境にほど近い新法町一丁目で、黒目川に合流する。1970年代半ばまで、生活排水や、畜産の排水で汚されていたが、近年、清流を取り戻しており、仏土城、油葉屋、高葉屋、 島土壌など、湧水のつぶての川床に生息する魚たちが見られ、川蝉も餌走する。また落合川や河川敷には、長江三栗、タコの足、水にいらなどの純絶滅危惧種が生育している。宮下橋から上流を望む落合川沿いには、ジョギングや散歩ができる遊歩道が整備されており、南沢湧水、竹林湧水など、多数の湧水が点在する。武蔵野大地は、 水が浸透しやすい関東ローム層が堆積しているため、雨水は大地地下の歴層を通って地中を流れていく。しかし、大地の勾配は標高50メートル付近で緩くなる。このため歴層を流れる地下水がせき止められ、湧き出してくる。これが落合川流域に数多く見られる流水群のメカニズムである。 東京都東久留米市南沢有水群南沢有水群は東京都東久留米市南沢三丁目9番地に湧く有水群で落合川に流れ込んでいる有水量は1日約1万トンで隣接する東京都水道局の給水所から汲み上げられた地下水を荒川水系の水に混合して市内の水道水としても一部利用されている南沢緑地として 東京の名遊水57線に選ばれている。2008年6月に落合川と南沢遊水群として平成の名水100戦に選ばれた。南沢遊水は多摩地区最大の水量とされる。氷川神社遊水の守護神とされる。東京都東久留米市下流より記載。ありがとうございます。